はい、じゃあよろしくお願いします。今回は7月前半の時事問題、続きですね、丸にやっていきます。で、今回ニュースが5つ、で、穴埋めも5つありますので、ぜひね、一回動画止めていただいてチャレンジしてみてください。で、確認してもらって、ちょっと知らないね、ニュースとかがあれば、今からね、自分が全部穴埋めやっていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな？では、早速ね、まず1つ目のニュースからやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まず一つ目が今カジノの話ですね。まあ日本にカジノができるんじゃないかみたいなのを聞いたことある方もいるかもしれないんですけど、今、カジノをですね、国内、日本の中に3カ所まで作っていいよ、認めますよっていうある案が国会でも成立するだろうともう言われております。で、今回それが問題なんですが、まず、見ましょう。IR、実施法案です。IR 実施法案と言います。で、これが国会で成立するだろうと言われていて、まあさっきも言ったようにカジノを3カ所まで作っていいんですよね。で、まあそれのためには、うちに作ってくださいよっていう話が出てくるので、まあ今、まあ誘致をね、しようとする動きが出てるのが、まあ北海道とか、大阪とか長崎とか、あと和歌山とか神奈川もだったかな。まあ出てきてるんですが、まあ一応これが通るだろうと。だからきっとまあ日本にカジノができる動きになっております。でまあ一応これにあたってですね、いろいろまあ問題もあってですね、まあギャンブルなわけですよ、カジノなんでね。そうするとまあギャンブル依存症、まあギャンブルが抜け出せなくなっちゃう人、まあ今パチンコとかもね、そういう問題出てますけど、まあそれがどんどん出てきてしまうんじゃないかと。そういう、そのなんだろう、ネガティブイメージね、そっちのイメージがあっていろいろこう問題になってると。で、これちょっとね、ここまでね、細かくというか、詳しく覚えなくてもいいんですけど、ただただ、カジノを作れるよっていう話じゃなくて、この IR ってありますよね。これ、一応書くか。IR って、統合型リゾートっていう意味なんですよ。IR が統合型リゾート。これはカジノだけがあるんじゃなくて、例えばその場所にホテルだったり、まあ、会議室だったり、劇場だったり、いろんなものの施設が集まってる大きな施設の中にカジノを入れていいですよっていうのが今回の案なの。だから普通に街中にカジノがポツンってあるんじゃなくて、ものすごい広いところに、そのね、先で劇場があったり、泊まれるホテルがあったり、カジノがあったりっていう、そういうのを作りたいと。だから長崎なんかは一応なんか新聞に書いてあったのは長崎ハウステンボスがあるんですよね。今すごく人気になってる。だからそことうまくこうくっつけてハウステンボスの施設があるからさ、そこにいろんな施設をくっつけてその中にカジノを作ろうみたいな動きになってたりするらしいんですが、まあみんなが大人になる頃には、まあ近いうちになんか2020年前なのかな、あとまあその辺で作りたいっていう話になってるので、まあみんなが大人ってことでもないね。もうその前にはできるかなと思います。流れとしてはね。では二つ目です。東京オリンピックありますね。で、オリンピックが始まるときには聖火リレーがね、こうランナーがどんどん走って聖火をつなげていきますと。で、そのルートが決まりまして、で、その中でまずスタート地点が決まりました。で、それが、スタート地点は福島県です。に決まりましたと。で、細かいルートはまだ微調整らしいんですけど、ちょっとまあざっくりでごめんね。日本があった時に、まあ、福島、赤にするか。まあ、この辺にあるので、ざっくり言うと、こういう感じで回る。最後はね、東京に戻ってこなきゃいけないので、こういう感じ。途中フェリーも使うらしいんですけど、っていう流れで行くそうです。まあ、ちょっと楽しみですよね。自分の、まあ、自分群馬なんですけど、まあ、群馬広いんでね、群馬のどこ通るかわかんないんですけど、まあ、ほんと近くを通るんであれば、見に行きたいなとは思います。そんなチャンス滅多にないからさ。はい、ひとまず今回スタート地点が、それと福島に決まりましたんで覚えておいてください。では三つ目です。お茶の水女子大、大学ですね。が、2020年度から戸籍上の性別、だから戸籍ね、上では男性なんですけど、心が女性っていう、あるね、ほにゃららっていう人たちの入学を認めることを発表しました。まずちょっと書かせてください。すまかったごめんね。トランスジェンダーと言います。これが、性別、まあ、戸籍上の性別が男性なんだけど、心は女性っていう、まあ、その性別と心の中が、まあ、一致してないっていう形でですけど、もうトランスジェンダーと言います。
で、だから、見た目ね、この方ね、見た目は男性なんです。戸籍上男性だから。でも、心の中は女性なんです。だけど、見た目が男性だからってことで、今まではもちろん女子大だから、これ。女子大ね。女子大学なんで、行けなかったんですが、2020年度からいいですよ、と。うん。戸籍上は男性でも、心が女性なんで、入学を認めます、ということを正式に発表しました。初めてですね、日本で。で、この女子大学のこの動きっていうのは、お茶の水女子大だけじゃなくて、結構いろんな女子大が今動いてるらしくって、おそらく、近いうちにいろんな女子大が発表するようなことも書いてありましたんで、増えていくかなとは思うんですが、ひとまずまあこういうトランスジェンダーっていう方たちが認められるようになったんなるんだよっていうのを覚えておいてください。で、すごい細かいことなんですけど、この、まあ、性別とね、その心が一致してないっていうのを、まあ、トランスジェンダーって言葉をしてた方もいると思うんですが、性同一性障害っていう言葉を聞いたことある方もいるかもしれないです。似たような解釈をされます。自分も似たような解釈だと思ったんですけど、で何が違うんかなと思って、今撮影前に調べてきたんですが、ざっくり言うと、トランスジェンダーのがかなり広い意味で使われるそうです。で、性同一性障害っていうのは医学用語。医療で使う用語らしいので、ざっくりなイメージね。トランスジェンダーっていう、まあ、このくくったら申し訳ないけど、トランスジェンダーっていうくくりがあるじゃないですか。この中の一部なんです。どっちかというと、性同一障害は。こっちの狭い。っていうイメージで、使うといいというふうに書いてありました。まあ、ちょっと細かいことなんだけどね。で、四つ目です。一人当たりの使い捨てプラスチックのゴミの発生量が日本は世界でないですよっていう調査がね、されて発表されました。これ何位かっていうと、日本はなんと2位なんです。一人当たりのそのプラスチック、使い捨てプラスチックね、のゴミのその捨ててる量が世界で2位っていう。こんだけ国があるのに。でちなみに1位はアメリカです。1位はアメリカ。で、量ね。これ、一人当たりの、量なんだけど、全体量だったら中国が1位です。つまり人口が多いからしゃあないと思うんですけど、まあ、一人当たりだったらアメリカが1位で日本が2位だと。で、この前、なんだっけ、あそこ、カフェ出てこない名前が。かなんかが、あれですよね、使い捨てプラスチックストローをもう配布をやめますというなんか発表もしてましたよね。今、世界的に、その使い捨てプラスチックかなり問題になっていて、これ、海洋汚染。海がね、汚染される元になってるんですよ。だからかなり今減らしていこうっていう動きが強くなってるので、今まだみんなのね、日常生活でそんなに影響は出てないと思うんですけど、あ、ごめん、スタバだ。そう、スタバね、確かね。スタバが発表してましたね。思うんですけど、多分これからどんどんここは、シビアになっていきます。使い捨てプラスチックに関してはね。うん、まあ、個人的にも意識しなきゃなと思ってるところなので、まあ、覚えておいてください。で、最後です。これ、ま、非常にマニアックなんですけど、多分ニュースの中では。ただ、個人的にすごい、ね、心ときめいたニュースで。で、新聞にも載ってたんでね。ちょっと、取り上げます。10月にですね、アメリカで行われる海底探査レースってのがあるんです。海の底です。深海です。めちゃめちゃ深いところで行われるレースがあるんだって。で、それが、この前予選が行われて、ま、日本のチームが参加してたの。そのチームが、予選を通過しましたと。だから本戦ね、本当の大会、10月の大会に出れると。で、そのチームのね、名前もちょっとね、今回問題にしたんですけど、ローマ字で、チーム、黒潮。かっこいいね、いいね。大好きだよ、こういう名前。チーム黒潮と。で、まあ、そのレースがあるんだよっていうこともちょっとみんなにも言いたかったんですが、今ちょっと新聞持ってきてて、これね、本戦、その本当の次のね、戦いで何やるかっていうと、すごいちょっとこれね、ほんと、言うだけで申し訳ないんだけど、250平方キロメートル以上の海底を測量し、測るんですよ。で、2日以内に水深4000メートルです。いい。海の底の4000メートルだよ。富士山より下なんだよ。富士山よりも下にグッて下がってるところの海底地図を作って、測ってね。で、その地図の正確さを競うと。だからもう技術力なんだよね。そう。その研究者の方がやってる技術力で勝負をするっていうのがあるらしいので、まあ、ニュースとかでガンガン取り上げられるものではないと思うんですけど、もしかしたらこの10月でね、このチーム黒潮がいい成績を残したらきっと話題になると思いますし、すごいなんかね、夢のある世界だなと思って。海の底っていうのは、宇宙ばりに、研究が進んでないんですよね。かなり未知な部分が多いと言われてるんで、まあ、そこがどんどんこう解き明かされていくのかなと思って、まあ、ここがね、ニュースを取り上げさせていただきました。
はい、という感じで、じゃあ今回は、7月の前半、まあ続編のね、丸2でしたが、やらせていただきました。今回の問題はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。